妖怪ウォッチのね、本家元祖クエストやっていきます。何か面白そうなやつないっすかね。あ、一つだけあるね。カフェの方か。最近ですね、クエストがちょっと減ってきたんで、実況がやばいなと思っていたんですけど、なんとかできるな。やっていこう。いや、結構ね、なぎさきとか桜町とか行けばね、結構クエスト残っているんですけど、さて、こっちか。妖怪ウォッチ新打ちが発売されるとね、クエストが追加されるっていうことで、それまでにちょっと本家元祖のクエストに関してはですね、ちょっと終わらせたいなと思っているんですけど、そこのカフェおしゃれ、でもおしゃれすぎて子供の私じゃ入りにくいの。早くおしゃれなカフェが似合う大人になりたいな。可愛らしいお悩みですね。小さなレディは大人に憧れちゃうお年頃のようで。私も大人に憧れる気持ちわかるな。やっぱり大きくなるには牛乳を飲めばいいのかな。そんなに単純に牛乳飲めばね、大きくなるとは思わないんだけどね。お姉さん、絶品牛乳を私にちょうだい。ここは小さなレディのために引き受けてみてはどうです。大人の階段レベルが結構高いな。レベル20だって。もらえる経験値487。早く大きくなって大人になるにはやっぱり牛乳を飲めばいいの。絶品牛乳ね、多分持っていると思うんだけど、普通の牛乳じゃなくて絶品牛乳を要求してくるあたりがちょっとこの子なんかあざといな。ありがとう、絶品牛乳で大きくなるの。早く私にちょうだいね。待てよ、ちょっと持っていたかな、絶品牛乳。あんまあげたくない。あ、3個だけ持っていた。これあげたくないんだけど、あやとり様がね、なんだっけな、あやとり玉極楽ちゃ、あ、極楽玉っていうね、レアなアイテムをたまに落とすらしいんですよ。だからそれまだゲットしてないんで、これからあやとり様にね挑戦しようかなと思っているんで、ちょっと絶品牛乳本当はあげたくないんですけど、まあしょうがないか。絶品牛乳、絞りたての味がする絶品牛乳、その濃い味は一度飲んだら忘れない。1500円の牛乳ってね、ちょっと一度飲んでみたいけどね。さあ、じゃああげるか。あ、それが絶品牛乳、私にちょうだい。渡さない、渡さない。なんで、早く大きくなりたいのに。渡さなきゃダメか、やっぱり渡す。絶品牛乳を手渡した。ありがとうお姉さん、これを飲めば大人になれるかな。そうだね、きっとすごく大きくなれるよ。本当？じゃあ明日また会いに来てよ。きっとお姉さんより大きくなっているから。うん、いいよ。じゃあ明日は背比べをしてみよっか。うん、約束だよ。ふみちゃん、お姉ちゃんっぽいですね。また明日会いに来てくれ、くれだって。そんな一日じゃ変化ないと思うんだけどな。スタミナアルファ、じゃあ戻るか。また明日だから、明日だから多分ゲーム時間の話だよねこれは。よし、じゃあね、コンビニに戻ってちょっと寝てきますか。僕もね、幼稚園の頃は結構毎日牛乳飲んでいたんですよ。もう気がつけばね、牛乳を飲んでいるっていう感じだったんですけど、小学校低学年ぐらい前、小学校低学年ぐらいはですね、僕結構背が高かった。だけど小学校高学年になってきてからね、ちょっと背の順がどんどん前に前に来て、まあ、僕身長そんな低くはないんですけど、うん、そんなに背も高くはないんだよな。ほんと、もう幼稚園とかの時はね、もう背の順に並ぶじゃないですか。もう後ろから3番目とかね、そんぐらい背が高かったんですけど、なんか中学生あたりからね、なんかおかしくなってきたんだ。ちなみに僕の身長が今174センチなんで、まあ平均ですね、完全に。うん、で僕がね、ちょっと足が O脚なんですよ。O脚ってわかるかな。わかるよね、O脚。だからね、この O脚をちょっと直せばあと1、2センチはね身長伸びるはずなんだ。確かそのはずなんだよね。うん、ただどうやって直せば、O脚を直せばいいのかよくわかんないんですけど、
ね、ちょっと大脚直して今174をねちょっとどうにかして180センチにねしたいんですけど、ね、2センチ背が伸びてもあと4センチか全然足らないわ。180センチってすごい憧れるんですけどね。さあじゃあ会いに行こうか、あの女の子。まあ多分妖怪ウォッチのことだからまあね背が変わっているんだろうね。妖怪の仕業か。さあ、こっちじゃない、こっちじゃない。ちょっと一応驚く準備しておこうかうわー背が伸びてる、すげえ。待って、あれふみちゃんと同じぐらいかな、結構背が伸びたよねあ、お姉さん遅いよ、待ってたのに。あ、ふみちゃんのお友達ですか。うん、全然知らない子だけど。ごめんね、君は誰だったかな。ひどい、私だよ、背比べするって言ってたでしょ。もしかして絶品牛乳をあげたあの小さな女の子では。もらった牛乳を飲んだら少しだけ大きくなれたよ。少しだけっていうか相当背がでかくなったよな。小学校低学年ぐらいだったんだけどね、えふみちゃんと同じかそれぐらいになったから小学校高学年ぐらいになったのか。少しどころじゃないような。子供の成長は早いと言いますが、いやはや驚きですね。いや早すぎでしょ、そういうレベルじゃないと思うんだけどな。何言ってるんですか、成長期なんてこんなもんですよ。そうは思えないけど。うん、でもまだまだ大人とは言えないかも。苦いものを食べられるようになれば大人になったって言えると思うの。そうかな、苦いもの。僕なんかもう20歳超えているんですけど、苦いものなんか全然飲めないですけどね。子供っていうことかな。だから今度は苦い漢方を持ってきてくれないかな。あーもう絶品牛乳についてなんか高いもの要求してくんな。レディのお悩みには答えるもの、さあさあ持ってきてあげましょう。苦い漢方ってさ結構値段するんだよね。いやーこのクエスト結構お金かかるな。ちょっと待ってくれよ。あ、深い漢方だったら俺12個持ってるんだ。だけど苦い漢方が1個もない。あーちょっと深い漢方で我慢してくんないから。あ、でもダメだよね、苦いやつを食べれば大人になれるかもしれないっていう話だから。さあ苦い漢方ですか。これは銚子堂の下にある漢方屋さんで確か売ってるんだよね。値段が結構したんだけど、あ、大丈夫。1、10、100、1000、10万、61万3470円っていうね、もう小学校5年生じゃ考えられないようなめちゃくちゃリッチだな。こんな小学生いる？貯金が60万超えている小学生いないでしょ。俺の小学校の時の預金なんか10万円ぐらいで。さあじゃあ調子どう いきますか。調子どう、調子どう、調子どう、どこにあんだ。あった、時計の調子どう。そう、小学校ぐらいの僕のね銀行預金が確か10万円ぐらい で、小学校5年生ぐらいの時にね、あのセガサターンっていうゲームが発売されたんですよ。今のそうですね、子供たちは知らないと思うんですけど、初代のプレイステーションとほぼ同時期に出た、そのセガから出たねセガサターンっていうゲームがあったんですけど、僕それ買ったんですけど、値段がね結構したんですよ。5万5000円ぐらいかなね。それを買うために僕の貯金10万円あったのを下ろしまして買いましたね。さあじゃあ漢方ね。いやーまあ苦い漢方高いな、6000円かい。妖怪ウォッチ3個も買えるじゃん妖怪ウォッチ、妖怪ウォッチゼロ式って2000円もしないよね、定価は。高いな苦い漢方。妖怪ウォッチが3個も買えるっていうのはね、うん、苦い漢方が高いのか、それとも妖怪ウォッチが安すぎるのか。戻ろう、時計屋。そういえばね、アマゾンちょっと見てみたんですけど、妖怪ウォッチゼロ式ね、一時期は9000円か1万円ぐらいの値段だったんですけど、今は値段が下がって6000円ぐらいですね。それでも高い高い定価以外ではちょっと買いたくないな。なんかね負けたような気がするので、ちょっと買いたくないんですよね。
ただもうただね、妖怪ウォッチゲットして早く商品レビューとかやってみたいんですけどね。さあじゃあ戻るか。苦い漢方を渡してでまたね自宅に戻って休んでくるっていう感じか。あれやべえ、ちょっと待って、ちょっとなんで鬼時間なんだよ、最悪じゃん。せめて苦い漢方を渡してからにしてほしかったな。そうしたらね、あの負けた時に自宅に戻ってね休憩することができたのに。うわー最悪だなこれ。じゃあ久しぶりですからやっていきますか。あ、ロケットパンチ一発ある。ねロケットパンチが2発あれば赤鬼倒せるんですよね、ふみちゃんでも。うん、ただね、まあ一発目のロケットパンチを打ち込むじゃないですか。そうすると妖怪が、あ、赤鬼が追いかけてくるんですけど、そっから2発目のロケットパンチが間に合わないんですよ。だからね、これはちょっと作戦を考えないと赤鬼には勝てない。ちょっと待ってよ、もう一発のロケットパンチが必要なんだよな。爆弾でもいいけど、爆弾はちょっと難しいかな、使い方が。さてと、あーこれ隠れるやつか。いや、あ、ちょっとでも作戦考えて、赤鬼にロケットパンチを食らわせて、このアイテムで隠れて、で2発目のロケットパンチを時間かけて、あ、あるじゃんロケットパンチ。うん、いや、じゃあ考えました。まずは今持っているこのロケットパンチをあいつに打ち込む。そして追いかけてきたらさっきのアイテムで隠れて、よし撃って逃げろ。とりあえず赤鬼1匹は倒せるなこれで。いやー結構早いな、早いな足。やべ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 、あ、や結構足早いよあいつ。で隠れる、よし。でロケットパンチが、オッケー、あったあったあった、よっしゃ、オッケー、いったざまあみろ57か。さてこっからどうしようかな。いや、やべ、ちょっとザコの出方がさ、ちょっと鬼畜じゃないか。なんかめちゃくちゃいるんだけど、ちょっとさ、このふみちゃんの鬼時間って意味わかんないんだよね。なんで妖怪ウォッチバスターズがあるのにふみちゃんの鬼時間作ったんですかね。あーダメだ、来てる、目の前から誰か来てる。いやーこれちょっと詰んでないか。厳しいな。ふみちゃんの鬼時間でも黒鬼とか青鬼とか赤鬼以外の鬼って出てくるんですかね。今ね赤鬼しか倒したことがないから、黒鬼とかねちょっと戦ってみたいんですけど、どうなんですかね。ロケットパンチ3発か4発ぐらい打ち込めば勝てるんですかね。あ、コンビニに何かあるな。あ、赤鬼だ、よし、アイテム、あ、ロケットパンチっすね。戻ろう。これは難しいな。うんちょっとこれ頑張ってもらってるんだけど、ちょっと今は出した意味がないかな。いやーどうするか、うん、迷うな。ちょっと詰まってるね。ロケットパンチがあるんだけど、もう一発のロケットパンチがないともう何もできないなこれは。もうこれあれですかね、ふみちゃんの鬼時間は鬼を倒すんじゃなくて、鬼に見つかんないように鬼玉を取っていくゲームなのかな。そうなのかな。あ、やった、ロケットパンチがある。じゃあどうしようか。なるほどな。
ょっと隠れて、やべえちょっと怖えなこれ、本当に鬼ごっこじゃないか。よし行こう。今回は難しい。一発目のロケットパンチを食らわせて、二発目のロケットパンチを取りつつ、さっきのね、やべえ見つかった、やべえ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 、やー使っちまった、あロケットパンチ使っちゃった、もうダメだ倒せない赤鬼、あーもうとりあえずこれを取って、あそういえばね僕ふみちゃんの鬼時間で最後まで時間ギリギリまでねこのフィールドにいたことがないんですよね。うん、赤鬼倒したことがあるんですけど早々に脱出してしまったんで、あーこれ厳しいな、ちょっと待ってくれ、いやーちょっとハサミ打ちになってるどうしようもないじゃないかこれは。あー厳しいな、隠れて、よし、68か、さっきから全然鬼玉取れてないな、どうするかな、このビリビリじゃどうにもならないんですよね。うん、取っても意味ないかな、やっぱアイテム取りに行こう、上の方になんかある、赤鬼か、もうふみちゃんの鬼時間は赤鬼しか来ないのかな、ちょっとねここまで来たんだったら最後までやり抜きたい、ちょっと隠れて、よし、ここにあるのはなんだ、あースタミナムか、スタミナムって全然使い道ないんだけどな、厳しいな、やべちょっともうなんか打つ手がない、ロケットパンチがないから打つ手がない、あ駐車場のとこに今なんか出たぞ、ロケットパンチか、オッケー、さあ難しいぞ、行くか、ロケットパンチあってもね2発目を発射するのがちょっと難しいんだよな、オッケー、まずはロケットパンチをね赤鬼にぶち込んだら2発目のロケットパンチを打ち込んで、で妖怪に助けてもらおう、いやーしかし鬼がちょっと遠いとこに行ってしまったな、難しいか、行くか、あー目の前にちょっとねザコがいるんでちょっとかわそう、やっぱダメだこっちから行くか、うわーちょっと待ってこれ鬼畜だなー、赤鬼に近づくことができないよもうこれ、あやばいもう時間ないじゃんそもそも時間がないじゃん、いやちょっと待ってちょっと待って、出るか、え鬼玉77個しか取れてないけど、ふみちゃんの鬼時間だから少し修正があるんですかね、いやなんか出口の目の前にいたけど、ちょっと一発ぐらい赤鬼ぶち込みたいなこれ、いやどうするか、やめるか、いやもうダメだ時間ないじゃん、もう出るか、鬼玉80だけどこれ大丈夫、
回す。いや、これはふみちゃんの鬼時間があるっていうことは、多分ね、鬼玉が少なくてもレアな妖怪が出やすいってことだよ、きっと。どうだろう、ちょっとプラスプラスに考えているんだけど。うわー、あ、でも赤来てんじゃん。おお、中からシャレ子夫人が飛び出してきた。シャレ子夫人、ああ、まあ E ランクの妖怪だけど、赤のね、カプセルが来たってことは、やっぱふみちゃんの鬼時間ってレアな妖怪出やすいんですかね。どうなんだろう。いいえ、まあでもね、あ、全く信じられませんよ。ふみちゃん自ら鬼を倒してしまうなんて。人間が鬼を返り討ちにするなんて聞いたことがありません。ふみちゃんの成長は末恐ろしいですよね、本当に。うん、まあ考えてみれば確かにすごいよな。小学校5年生赤鬼倒す。じゃあ行きましょう。